くこう例えばこの皆さんで運動これからやりますけれども、ね、同じメニューを同じ回数やることがいいですよね。はい、何かの繰り返しを10回3セットやりました。でも人によってその10回っていうのはギリギリの人もいればギリギリじゃない人もいるんですよ。人によって違います。力ということで、ここがすごく大事なところなんですよ。だから例えば、ね、子供たちに腕立て伏せやってもらう、ね、学校とか部活とかクラブでやるときには、ね、はい、じゃあ20回を3セットやりましょう、ね、20回ギリギリの子にはいいトレーニングになりますよ、ね、追い込みますから。ところが30回できる子を20回やってもさっき説明したこと怒りません。だから強くならないですよ、それ以上。それから10回しかできない子はなんか悲しくなりますよね。なんか自分は向いてないんじゃないかとか、ついてないんじゃないか、劣ってんじゃないかで嫌になっちゃうんですよね。体育嫌いになってる子のとかスポーツ嫌いになってる子のこの一つの理由はそういうついていけない。でもその子にとっては10回がもし、ね、10回しかできないんだったら10回やればいいわけですよ。必ず強くなる、ね、ということで人によって違いますよということ、ね、あともちろん意識性の原則ってこれは何のためやってるかっていうのはちゃんと分かっててほしいですね。でこれは私は、まあ、仙台市の鶴ヶ谷でもう20年ぐらい前になりますけれども、ね、地域の高齢の方70歳以上と鶴ヶ谷地区って、ね、人口1万人だったんですけれども、70歳以上の方が、ね、ちょうど2001年の時に 25%、ね、だから大体2500人の70歳以上の方が暮らしてた。もちろん元気じゃない方も入院されてる方とかも、まあ、いたん でその方々全員にお手紙出して、調べさせてください、ね、健康状態で。大体1500人ぐらいの方に車椅子で来た方とかのもいらっしゃったんですけど、1500人ぐらい来ていただいてお一人3時間ぐらいかけてですね、もう夏休みの間学校借り切ってずっとこう調査させていただきました。私は、まあ、体力担当で脳トレで有名な川島先生はね、脳のこと調べたり、あと肺のこと調べたり、ね、お食事のこと調べたり、お薬のこと調べたり、いろんなこと調べさせてもらいました、生活習慣ね。で、まあ、そうですね、で一応そのうち大体1000人弱ぐらいの方々は今でも追跡してます。まあ、1000人弱で追跡始めたんですけど、もちろん20年経ってますから、で平均年齢が77歳だったんですね。ということで、900人が1000人の方、皆さんはもう残ってらっしゃらないんですけれども、でもまだずっと追跡をしています。で、まあ、その追跡の結果はちょっと置いといて、で私たちはこれからお見せする映像はですね、1200人の方、最初は1200人の方追跡始めたんですけれども、でその中で、体力が少ない方、ね、要するに下の方の3分の1の方々に、このままでいくとね、ちょっと転ぶ可能性も高くなってくるし、さっきお見せしたようなことが起こるから、ちょっとなんとかしませんかというお声がけを400人ぐらいの方々にしたんですね。で説明、ちょっと運動教室やりますから、やってみませんか。で、ご案内しました。150人ぐらいの方々が説明会来ていただいて、まあ、ただスケジュールの関係で参加できた方、約80名ぐらいの方が参加して、こんなことをやりました。まあ、まさにね、これ追い込みなんですよね。ギリギリのところまでやっててっていうのことをやって、まあ、ちょっと週5ヶ月間週1回やったんですけど、ちょっと足りないなと思って、うちでこんなバンドを渡して宿題もやっていただいたりもしました。ただこれ見るとあんまり筋力衰えてるように見えませんよね。これはね、もうあと3週間で終了っていう時の映像なんで、すごく元気に動いてますけれども、まあ、実際にはですね、これ始める前の映像なんですけども、こんな感じです。今杖ついて、ね、あんまり歩き方、これでも一生懸命歩いてた方らしいんですけれども、後ろ向きに歩けなかった。皆さんもね、衰えてくるとね、筋力落ちてくる目安は、後ろ向きに歩いたときにバランス悪いなと思ったらちょっと危ないと思ってください。ただ危ないで、本当に危ないで、転んじゃうと本当に危ないですから、そこは気をつけてください。